今から休んでも間に合うかしら。明らかに理不尽な仕事ね。休憩時間の邪魔をしないで。これが星空を一人で踏まな全地の羽は空を引き裂く。一人芝居は終わり？倒れるのダメだと思う。どうもかんか。君に決めた？終わった？安らかにすべては僕の手の中に。上がり僕の手なんて隠してないよ。その出番だよ。すべては僕の手の中に。星とともに失われた世界沈むがいい。